男と女とびっこの女は都に住み始めました。男は夜ごとに女の命じる邸宅へ忍び入りました。着物や宝石や装身具も持ち出しましたが、それのみが女の心を満たすものではありませんでした。女の何より欲しがるものは、その家に住む人の首でした。彼らの家にはすでに何十の邸宅の首が集められていました。部屋の四方のついたてに仕切られて首は並べられ、ある首は吊るされ、男には首の数が多すぎてどれがどれやらわからなくとも、女はいちいち覚えており、すでに毛が抜け、肉が腐り、白骨になっても、どこの誰ということを覚えていました。男やびっこの女が首の場所を変えると怒り、ここはどこの家族、ここは誰の家族とやかましく言いました。女は毎日首遊びをしました。首は家来を連れて散歩に出ます。首の家族へ別の首の家族が遊びに来ます。首が恋をします。女の首が男の首を振り、また男の首が女の首を捨てて、女の首を泣かせることもありました。姫君の首は大納言の首に騙されました。大納言の首は月のない夜、姫君の首の恋する人の首のふりをして忍んでいってちぎりを結びます。ちぎりの後に姫君の首が気がつきます。姫君の首は大納言の首を憎むことができず、我が身の定めの悲しさに泣いて尼になるのでした。すると大納言の首は尼寺へ行って、尼になった姫君の首を侵します。姫君の首は死のうとしますが、大納言のささやきに負けて、尼寺を逃げて、山科の里へ隠れて、大納言の首の囲い物となって、髪の毛を生やします。姫君の首も大納言の首も、もはや毛が抜け、肉が腐り、ウジ虫が湧き、骨がのぞけていました。二人の首は酒盛りをして恋にたわぶれ、歯の骨と歯の骨と噛み合ってカチカチなり、腐った肉がペチャペチャくっつき合い、鼻もつぶれ、目の玉もくり抜けていました。ペチャペチャとくっつき、二人の顔の形が崩れるたびに、女は大喜びで、けたたましく笑いさざめきました。ほれ、ほっぺたを食べてやりなさい。ああ、おいしい。姫君の喉も食べてやりましょう。はい、目の玉もかじりましょう。すすってやりましょうね。はい、ペロペロ。あら、おいしいね。もうたまらないのよ。ねえ、ほら、うんとかじりついてやれ。女はカラカラ笑います。きれいな澄んだ笑い声です。薄い陶器が鳴るような爽やかな声でした。坊主の首もありました。坊主の首は女に憎がられていました。いつも悪い役を振られ、憎まれてなぶり殺しにされたり、役人に処刑されたりしました。坊主の首は首になって後にかえって毛が生え、やがてその毛も抜けて腐り果て白骨になりました。白骨になると女は別の坊主の首を持ってくるように命じました。新しい坊主の首はまだ裏若いみずみずしい稚児の美しさが残っていました。女は喜んで机に乗せ、酒を含ませ頬ずりして、舐めたりくすぐったりしましたが、じき飽きました。もっと太った憎たらしい首よ。女は命じました。男は面倒になって5つほどぶら下げてきました。
よぼよぼの老僧の首も、眉の太いほっぺたの厚い、カエルがしがみついているような鼻の形の顔もありました。耳の尖った馬のような坊主の首も、ひどく神妙な首の坊主もあります。けれども、女の気に入ったのは一つでした。それは、50ぐらいの大坊主の首で、ぶ男で目尻が垂れ、頬がたるみ、唇が厚くて、その重さで口が開いているようなだらしのない首でした。女は垂れた目尻の両端を両手の指の先で押さえて、くりくりと吊り上げて回したり、獅子鼻の穴へ2本の棒を差し込んだり、逆さに立てて転がしたり、抱きしめて自分のお乳を熱い唇の間へ押し込んでしゃぶらせたりして大笑いしました。けれども、じきに飽きました。美しい娘の首がありました。清らかな静かな高貴な首でした。子供っぽくて、そのくせ死んだ顔ですから、妙に大人びた憂いがあり、閉じられたまぶたの奥に、楽しい思いも悲しい思いもませた思いも一度にごっちゃに隠されているようでした。女はその首を自分の娘か妹のように可愛がりました。黒い髪の毛をすいてやり、顔にお化粧してやりました。ああでもない、こうでもないと、念を入れて花の香りのむら立つような優しい顔が浮き上がりました。娘の首のために、一人の若い貴公子の首が必要でした。貴公子の首も念入りにお化粧され、二人の若者の首は燃え狂うような恋の遊びにふけります。拗ねたり、怒ったり、憎んだり、嘘をついたり、騙したり、悲しい顔をしてみせたり、けれども、二人の情熱が一度に燃え上がるときは、一人の火がめいめい、他の一人を焼き焦がして、どっちも焼かれて舞い上がる火炎になって燃えましりました。けれども、間もなく、悪侍だの色好みの大人だの悪そうだの汚い首が邪魔に出て、貴公子の首は蹴られてぶたれた挙句に殺されて、右から左から前から後ろから、汚い首がごちゃごちゃ娘に挑みかかって、娘の首には汚い首の腐った肉がへばりつき、牙のような歯に食いつかれ、鼻の先が欠けたり、毛がむしられたりします。すると女は、娘の首を針でつついて穴を開け、小刀で切ったりえぐったり、誰の首よりも汚らしい、目も当てられない首にして投げ出すのでした。男は都を嫌いました。都の珍しさも慣れてしまうと、馴染めない気持ちばかりが残りました。彼も都では人並みに水冠を着ても、すねを出して歩いていました。白昼は刀を刺すこともできません。市へ買い物に行かなければなりませんし、白首のいる居酒屋で酒を飲んでも金を払わねばなりません。市の商人は彼をなぶりました。野菜を摘んで売りに来る田舎女も子供までなぶりました。白首も彼を笑いました。都では貴族は牛車で道の真ん中を通ります。水冠を着た裸足の家来は大概、振る舞い酒に顔を赤くして、威張り散らして歩いていきました。彼は、間抜けだのバカだののろまだのと、市でも路上でもお寺の庭でも、怒鳴られました。それでも、それぐらいのことには腹が立たなくなっていました。男は何よりも退屈に苦しみました。
人間どもというものは退屈なものだ、と彼はつくづく思いました。彼はつまり人間がうるさいのでした。大きな犬が歩いていると小さな犬が吠えます。男は吠えられる犬のようなものでした。彼はひがんだり妬んだり拗ねたり考えたりすることが嫌いでした。山の獣や木や川や鳥はうるさくはなかったがな、と彼は思いました。都は退屈なところだなあ、と彼はびっこの女に言いました。お前は山へ帰りたいと思わないのか。私は都は退屈ではないからね、とびっこの女は答えました。びっこの女は一日中料理をこしらえ、洗濯し、近所の人たちとおしゃべりしていました。都ではおしゃべりができるから退屈しないよ。私は山は退屈で嫌いさ。お前はおしゃべりが退屈でないのか。当たり前さ。誰だって喋っていれば退屈しないものだよ。俺は喋れば喋るほど退屈するのにな。お前は喋らないから退屈なのさ。そんなことがあるものか。喋ると退屈するから喋らないのだ。でも喋ってごらんよ。きっと退屈を忘れるから。何を？何でも喋りたいことをさ。喋りたいことなんかあるものか。男は忌々しがってあくびをしました。都にも山がありました。しかし山の上には寺があったり庵があったり、そしてそこにはかえって多くの人の往来がありました。山から都が一目に見えます。なんというたくさんの家だろう。そしてなんという汚い眺めだろう、と思いました。彼は毎晩人を殺していることを昼はほとんど忘れていました。なぜなら彼は人を殺すことにも退屈しているからでした。何も興味はありません。刀で叩くと首がポロリと落ちているだけでした。首は柔らかいものでした。骨の手ごたえは全く感じることがないもので、大根を切るのと同じようなものでした。その首の重さの方が彼にはよほど意外でした。彼には女の気持ちがわかるような気がしました。鐘付き堂では一人の坊主がやけになって鐘をついています。なんという馬鹿げたことをやるのだろうと彼は思いました。何をやり出すかわかりません。こういう奴らと顔を見合って暮らすとしたら、俺でも奴らをクビにして一緒に暮らすことを選ぶだろうさ、と思うのでした。けれども彼は女の欲望にキリがないので、そのことにも退屈していたのでした。女の欲望はいわば常にキリもなく、空を直線に飛び続けている鳥のようなものでした。休む暇なく常に直線に飛び続けているのです。その鳥は疲れません。常に爽快に風を切り、すいすいと小気味よく無限に飛び続けているのでした。けれども彼はただの鳥でした。枝から枝を飛び回り、たまに谷を渡るぐらいがせいぜいで、枝に止まってうたた寝しているフクロウにも似ていました。彼は敏捷でした。全身がよく動き、よく歩き、動作は生き生きしていました。彼の心はしかし、尻の重たい鳥なのでした。彼は無限に直線に飛ぶことなどは思いもよらないのです。男は山の上から都の空を眺めています。その空を
一羽の鳥が直線に飛んでいきます。空は昼から夜になり、夜から昼になり、無限の妙案が繰り返し続きます。その外に何もなく、いつまで経ってもただ無限の妙案があるだけ。男は無限を事実において納得することができません。その先の日、その先の日、そのまた先の日。妙案の無限の繰り返しを考えます。彼の頭は割れそうになりました。それは考えの疲れでなしに、考えの苦しさのためでした。家へ帰ると、女はいつものように首遊びにふけっていました。彼の姿を見ると、女は待ち構えていたのでした。今夜は白拍子の首を持ってきておくれ。とびきり美しい白拍子の首だよ。舞を回せるのだから、私が今よを歌って聞かせてあげるよ。男はさっき山の上から見つめていた無限の妙案を思い出そうとしました。この部屋がいつまでも害のない無限の妙案の繰り返しの空のはずですが、それはもう思い出すことができません。そして女は鳥ではなしに、やっぱり美しいいつもの女でありました。けれども彼は答えました。俺は嫌だよ。女はびっくりしました。その挙句に笑い出しました。おやおや、お前も臆病風に吹かれたの？お前もただの弱虫ね。そんな弱虫じゃないのだ。じゃあ何さ。キリがないから嫌になったのさ。あら、おかしいね。何でもキリがないものよ。毎日毎日ご飯を食べて、キリがないじゃないか。毎日毎日眠って、キリがないじゃないか。それと違うのだ。どんな風に違うのよ。男は返事に詰まりました。けれども違うと思いました。それで言いくるめられる苦しさを逃れて外へ出ました。白拍子の首を持っておいで。女の声が後ろから呼びかけましたが、彼は答えませんでした。彼はなぜどんな風に違うのだろうと考えましたが、わかりません。だんだん夜になりました。彼はまた山の上へ登りました。もう空も見えなくなっていました。彼は気がつくと空が落ちてくることを考えていました。空が落ちてきます。彼は首を締め付けられるように苦しんでいました。それは女を殺すことでした。空の無限の妙案を走り続けることは、女を殺すことによって止めることができます。そして空は落ちてきます。彼はほっとすることができます。しかし、彼の心臓には穴が開いているのでした。彼の胸から鳥の姿が飛び去り、かき消えているのでした。あの女が俺なんだろうか。そして空を無限に直線に飛ぶ鳥が俺自身だったのだろうか。と彼は疑りました。女を殺すと俺を殺してしまうのだろうか。俺は何を考えているのだろう。なぜ空を落とさねばならないのだか、それもわからなくなっていました。あらゆる想念が捉えがたいものでありました。そして
想念の引いた後に残るものは苦痛のみでした。夜が明けました。彼は女のいる家へ戻る勇気が失われていました。そして数日、山中をさまよいました。ある朝、目が覚めると、彼は桜の花の下に寝ていました。その桜の木は一本でした。桜の木は満開でした。彼は驚いて飛び起きましたが、それは逃げ出すためではありません。なぜなら、たった一本の桜の木でしたから。彼は鈴鹿の山の桜の森のことを突然思い出していたのでした。あの山の桜の森も花盛りに違いありません。彼は懐かしさに我を忘れ、深い物思いに沈みました。山へ帰ろう。山へ帰るのだ。なぜこの単純なことを忘れていたのだろう。そしてなぜ空を落とすことなどを考えふけっていたのだろう。彼は悪夢の覚めた思いがしました。救われた思いがしました。今までその近くまで失っていた山の早春の匂いが身に迫って強く冷たくわかるのでした。